キノコツンツンです。マジでトラブル。レギュラーティーはずっと谷越えです。最終ホールクラブハウスがドカーンと見えてめっちゃ綺麗です。結構あれバケツあれ右にあるやつ、あそこプールね。結構そういえば朝さ寝坊したよね。やっぱバケツダメよね。谷は越えたけど罰は受けなきゃね。そうだよ。どこだ、あれかな、あれあの奥のテントのさとこに青いバケツがあるんだけど、マジ、あ、ほら今水の橋、あ、見えた、見えた、すごいすごい。やっぱやんなきゃ、そういえば総裁したら裏前出るやな。名物だからね、非常に人かもしれないし。そうそう、ゆうこが8オーバー、はい、今8、そうですね、私が今3オーバー、うん、なんでなんとかこれをトラブルなく終われば無事70台が見えるし、ゆうこも80台が見えます。見えるよね、うん、よし、頑張ろう。いいじゃん、いい感じじゃん、すごっ、頑張ろう。よしよしよーし、が、はい、みんなにね、やっぱ見てもらってる人お土産をね、うん、買おうと思います。はい、何がいいと思う、はい、やっぱなんかこういうマーカーかな、ね、なんかマーカーだよね、やっぱマークがついてるのいいよね、こういうのいいんじゃない、レオパレスリゾート、あーね、なんかこういう方がさ、うん、あ、一個一個もあるよ、これいいかな、うん、これにしようよ、マーカーいい、これだとさでかいね、そうなのよね、ちょっとやっぱへこむやつか、やっぱあんま凹凸がないパチッと止めればいいのね、これにしよう、あ、こういうのもあるよ、よくあのグリーンホーク直すやつ、あーみんなあのこれもいいね、じゃこれにしよう、よく選んでいい、色はやっぱり赤じゃないですか、もう一個青、うん、じゃあこの5つにします、ウィー、これ買いまーす。OK、ありがとう。ありがとう。おはようございます。
波じゃない、ああああ楽しい、楽しいよ、気持ちいいよ。お菓子もらった、さっきの女の子に。イエーイ。縮められたなと思って、ずっと悔しがってたよね。悔しい、ね、もうなんでなんでずっとから、もうちょっと縮められたなみたいなね、えちょっとベスト更新できたのにという、あの一打がってやつね。そう、悔しい、うん、まあ、はい、でもいいゴルフしてたよ。よかった、だってベストタイだよ。うん、嬉しい、うん、嬉しいよ。結構難しいからね。難しいよね、ちゃんとちゃんと。そんなになんかちょっと曲がらなかったかな今日は。そうね、すごく曲がらない、うん、すごく曲がるっていうのはなかった気がする。確かにコース内にあったし、うん、セカンド3打目とか結構良かった。3打目、うん、大きなミスがなかったよ、うん、そういうのがこう繋がっていくんだなベスト更新に間違いない、うん、大ミス、大ミス、大ミスがなかったね、うんうん、今日のコースは私やっぱ1日目回った、うん、プルメリア、そう、うん、
がやっぱ一番難しいなって改めて感じた、うんうんうん、私もなんか見えるフェアウェイの広さが全然違ったから、まあ、レディースティーから70台を出すにはバーディーが必要っていう、そうっていう、そう、やっぱシミュレーションできた、できた、いいだしょ、シミュレーションできた、ボギーやっぱ叩くと結構もうリスクなんだね、もう叩いた瞬間に、あーどっかでバーディー取んなきゃっていうのが繰り返しがね、そう、ダボとかダメだね、ダボは来たらもう本当に2バーディーぐらいないときついかもしれない、ね、もう取り返すっていうのがないとダメなのかなって思う、パーでさ、オールパーで上がるのすごく難しい、でも絶対どっかでさ、で、ね、OB 叩いたりとかさ、池入れちゃったりとか、ね、まあ、今日だったらブッシュ入ったりするから、その時にバーディーがあると、あ、まあまあまあどっかでバーディー取ればいいやつとか取っとこうっていう気になれるかな、バーディー取るのにまだ必死だから、でも取りそうだし、バンクバンク、ただね、ただね今日はしょうがない、まあ高麗だし、ね、そう、まあまあね、そこで今回結構鍛えられたなって思うので、じゃあ帰ってね、日本でね、ベスト更新しちゃおう、年内にちょっと更新したいな、年内一打でもね、一打でも次は85の壁があるだね、それこそやっぱりもうダボとかも、ダボでいけるよ、ダボでいける、まだいける、1個ぐらい、1個ぐらい、前半後半1個ずつぐらいは全然、ね、でも基本的にはもうボギーで収め、パーとボギーで行きたい、ね、行かないとね、はいはい皆さんチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。